さあそれではロードバイクの紹介をしたいと思います。さあ本日紹介するロードバイクなんですけれども、後ろにあるですね GT シリーズ4っていうんですかね、このねマウンテンでおなじみの GT なんですけれども、ロードバイクですね、アメリカブランド GT の、シリーズ4、初めてだよね、なかなかないですよねロードバイク、ないよね、ねマウンテンだよね。さあなんとですね、愛知県7位というですね戦績を持つこのね GT です。全体的に見るとこういう感じ、一つ一つね見ていきたいと思います。さあ戦いの跡が残るレバーがここについておりますね。105がついておりますね。で、降りていきまして、クランクとチェーンリングはディアグラ50のフリーだから50の34ですかね。でウィンディングに関してはスピードプレイですねがついております。後ろに下がっていきます。さあ後ろのディレイラーに関しては105、前も同じですね105でございます。スプロケットがジュニアかな、これジュニアスプロケットがついております。さあ後ろを見ると GT っていう表記がありまして、このまま上に上がってきて戦い抜いてるプロロゴのサドルでございます。カーボンシートポストからのこの感じ、この感じかっこいいよね、こうかっこいいよね。ハンドル周り見てみますとかなりいい感じにねまとまってますわ。シマノプロで統一された感じになっております。 GT かっこいいね、GT かっこいいよね。マウンテンのイメージしかなかったけど、ロードだとこういう風になるんだね。後ろね2つついてもね、うわうわうわ、こっちはおまわりさんだこっちは下は100で100ルーメンで、うん、上が50ルーメンなんですけど、うん、これブレーキ踏むとこういう、すげえ昼でも明るいね明るいですよね、みんなから公害って言われて先頭に行くと、うん、眩しいから痛いよ痛いよってヘルメット落ちてねホイールは RS でタイヤはコンチの4000S2 が付いております。23、後ろも同じようにですね RS からの、コンチの 4000S2 の、23ですね、両方に付いているという感じでございます。ラチェット音では聞かせてもらっていいですか。あ、いいですよ。めっちゃ静かっすよ。だけどこれもう開けるのよ、そのコパールじゃなくてここの中だから。ラチェット音は RS さんで、シマノのやつなのでかなりね静かでございます、まあ、これはこれでねいいですよね。はい、というところで、本日紹介しましたのは後ろにあるシリーズ4 GT のシリーズ4、こちらの紹介で、ございました。この動画がいいなと思いましたらですね、こういうマークと、あとよろしければチャンネル登録をよろしくお願いいたします。それでは次の動画でお会いしましょう。3月でございました。